名鉄電車で新羽島駅の方まで乗ってきました。これから新幹線の岐阜羽島駅の方へ移動してドクターイエローを取るために新幹線の改札の中へ入場券を買って入りたいと思います。ホームにはすでに小玉号が停車しておりました。そして行き先表示に回送と書かれているのがドクターイエローです。岐阜羽島駅は2面4線プラス通過の2線となっております。そしていよいよドクターイエローが入線してきます。あらららら、あっちの方まで行っちゃった。結局先頭車両の方までたどり着けず発車してしまうことになります。はい、こんな感じでドクターイエローを撮ることができました。楽しんでいただけたでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。